にちは、言語化プロデューサーのいわみんです。ドクター X のシーズン7がいよいよ始まります。私失敗しないのでっていう大門未知子、かっこいいですよね。でもあれは大門未知子が特別天才だから失敗しないんだよっていうふうに思ってませんか？そんなことありません。実は誰もが大門未知子のように失敗しないビジネスパーソンになることができるんです。今日はそんな大門未知子が失敗しない理由、そして皆さんが大門未知子のように失敗しない人になれる方法をお伝えします。大門未知子は外科医なので、相手にする方たちというのが結構生死をかけているような患者さんということが多いんですね。なのでこのまま手術をしなかったら死んじゃうよみたいなことがすごく多いんです。なので彼女はそういった患者さんを死なせずに、しっかりとこうその後の人生を楽しんでもらうためということで手術をしているということが多いんです。そんな大門未知子が失敗しない理由、一つ目です。患者さんを何としてでも救いたい、この思いが強いということが一番に挙げられます。つまりこの患者を救いたい、つまり手術を成功させなきゃいけないっていうところがあるんです。この手術を何としてでも成功したいという熱い思い、これが彼女が失敗しないまず一番のポイントになってきます。皆さんの場合であれば、このビジネスを何としてでも成功させたい、何としてでもうまくいかせたいんだっていう熱い思いを持っているかどうかっていうところで、この成功するか失敗するかっていうのが大きく変わってきます。これ失敗するかもしれないっていうふうに思ってしまうと、こうやったら失敗するよね、これもやっぱり失敗するよねっていう風に、失敗するであろう原因だったりとか理由をたくさん人間探し始めてしまうんです。つまり挑戦しなくてもいい理由っていうのを私たち探し始めてしまうんです。でもこれを何としてでも成功しなきゃいけないんだって思うと、どうしたら成功できるだろうかっていう成功させるための方法というものを私たちは探すようになるんです。これは脳のプログラミングがそういう風になっているんです。成功させようと思ったら成功させるための方法っていうのを考え出すし、これ失敗するんじゃないっていうふうに思ったら、これは失敗するよっていう理由を探し始めるっていうふうに脳がプログラミングされてしまっているんです。なので大門未知子は成功させようっていうふうに常に思っているので、成功させるための方法を考えるようになるっていうところでまず大きなポイントがあります。そして2つ目、大門未知子が失敗しない理由は圧倒的な手術の回数です。彼女は趣味が手術、特技が手術って言ってるぐらいなので、とにかく手術の回数が多いんです。なのでそれ以外の、例えばこう論文を書いたりであったりとか、さまざまなどうでもいいような会議だったりとか、こう会心に行くみたいなところの院長会心とかいうところみんなでゾロゾロ行くとかっていうようなことの、そういうのはもう全部無駄だっていうふうに彼女は割り切って、その患者様を助けるために必要な手術、あるいはもちろんそれにまつわるこう往診だったりなんとかとか当然するんですけども、そういったもの以外はいたしませんって言ってやらないんですね。その分手術をすごくしているっていうことがあります。これは彼女の場合は当然そのお医者様っていうところもあるので、手術で失敗するってことが当然許されないんですよね。患者様を題材にして練習するなどは当然できません。なので彼女は当然そこで抵抗するっていうところをやっていくんですけれども、これ私たちビジネスパーソンにおいては失敗するってことは結構許されてるシーンでたくさんあると思うんです。なのでとにかく数をするっていうことは当然なんですよ。うまくなるんです。失敗したとしても、それがこううまくいったとしても全て経験になるし、失敗したらそこから学ぶことによって次うまくできるようになるっていう風になります。成功すれば、なるほどこういう風にやったら成功するんだってことが分かるので、次回はもうちょっとうまく成功できる、あるいは早く成功できるみたいなことになるみたいな形で、やっぱり同じようなことをやるときに数やった人の方が絶対うまくなる、当たり前ですよね。子供の時からやっていた勉強だったりとかスポーツだったりとかっていうのでも、必ずやっぱり数やればどんなに下手でもやっぱうまくなりますよね。もちろん人によってすぐうまくなる人もいれば、なかなかうまくならなくてやっぱりより練習しなきゃいけないとかっていうのがあるし、もちろんその戦績のものによってこう上手くなり方が違うとかって当然出てくるかもしれません。でもやっぱり自分の中で比べた時に、1回やっているも2回、2回も3回、10回、100回っていう風にやればやるほど、どんどんその道のプロになっていく、上手くなっていく、当たり前ですよね。なのでその中で大門未知子っていうのはもう圧倒的な外科手術っていう回数がとにかく多いんです。だから彼女は失敗しないスキルを持っているっていう風にも言えます。なので私たちもやはり何かしらで上手くなりたい、あるいはその道のプロになりたい、これがもっとできるような人間になりたいと思ったら、ひたすら数をやっていく、これが間違いなく失敗しないための方法につながっていく、これ間違いないですよね。そして大門未知子が失敗しない理由の3つ目、実はこれが一番大きいというふうに私は思っています。でもこの大門未知子が失敗しない理由のこの3つ目の理由っていうのは、多分私がドラマを見ている限りではシーズン5の時にしかこの話
話は彼女してません。ちょっとそれに近いっぽいことは言ってるんですけども、はっきりと彼女が言ったのはそのシーズン5の時だけです。どういうことをやってるのかっていうと、彼女はこの手術をする時になんかこういう術式がいいよねとか、まあ、こういうやり方があるよねっていう当然仮説的なものを立てます。でもその手術方法をしたら絶対成功するってことはやっぱありえないんですよね。あくまでも仮説であって、それはやってみないと分かんないってことがあるんです。でそんな時に彼女はこういう風に手術をした時にこうなったらいいよねっていう、当然成功法則があります。でもこれがこうなっちゃった時にはどうかな、もしかしたらこういうことも起こりうるかもしれないっていう、さまざまなケーススタディみたいなことを考えているんです。そこの時にもしこうなったらこうしよう、こうなったらこうしよう、こういう風になっちゃったらこういう風にしようっていう、さまざまなこの考え方、イフゼン方式っていうんですけども、もしこうなった時にはこういう風に対処しよう、こうなった時にはこういう対処をしようという全ての起こり得る可能性についてイフゼンを全部考えてるって彼女は言ったんです。この下準備の量というのは多分半端ないんですよ。起こり得る、つまり出血が多くなったらとか、ちょっと手術の時間が長引いてしまったらとか、あるいはこう患者さんのこれがもし開いてみたらこんな状態だったらっていう、さまざまなケーススタディ考えられるんですよね。それの全てのパターンにおいて、こうしたらこうしよう、こうしたらこうしよう、こうしたらこうしようっていう事前の準備を全部考えて洗い出して、そのパターンを全部準備をしといて、自分の中に頭インプットしといて、で実際の手術の場面でやりながら、このパターンが来た、じゃあこうしよう、じゃあこうしよう、じゃあこうしようって、もうイフゼンが全て決まっているから、彼女は迷いなくどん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 続けていけるっていうことがドラマの中で言われてたんですよ。それをやってないその研修医っていうか、こうまだ若いドクターに対して、あんたそこまで考えてなかったでしょ、だからダメなんじゃんみたいなことを指摘したんです。私は全部考えていいよってことを言ったのを聞いた時に、なるほどなと。だからこの人は失敗しないんだってことが、つまり単なる天才でこういう風にやった腕が上手いからじゃないんです。つまりこの3つの今言ったポイント、これが全て持ってできているから彼女は失敗しないんだ。単なる運がいいとか天才だとか神の手を持ってるっていうことではないんです。もうしっかりとこれ論理的に語れてしまったんですね。最後にこれまとめますね。つまり彼女は何としてでもこの患者さんを助けたいっていう思いがあるから、どうしたら成功するんだろうという方法をまず考えます。これがまず一つ目ですね。そしてその考えた方法というものに対して、できるだけのスキルを自分が持つための回数をしっかりやって、自分のスキルをとにかく上げてるってことですね。そして3つ目、この成功するパターンというものを考えた時に、こうした時にはこうしよう、こうした時にはこうしよう、こうした時にはこうしようっていう全てのケースのパターンをイフゼン方式で潰しておいて、実際にその現場で何が起こってもこういう対処法を全部潰して、このやり方でいけば絶対成功するぞっていうやり方をしている、だから彼女は失敗せずに成功しているんです。つまりこの大門未知子方式の、どうしたら成功するんだろうっていうふうに考える、そしてその成功できるだけの腕をしっかりと磨いておく、そして実際にやるときにはこうなったときにはこうしよう、こうなったときにはこうしよう、こういうふうになってやばそうなときにはこうしたらいいじゃないかっていう、全ての方法を事前に準備して考えておいて現場に向かうから成功する。これやり方分かったら皆さんも私も大門未知子になれる、これ間違いないですよね。もちろんこの本当にじゃあ大門未知子のように失敗しない人間になるためには、ものすごい努力と、あとこの全てのケーススタディっていうのを潰しておくっていうのは、やっぱりもうそれだけのことがやっぱ思いつくっていう、いやこうなるかもしれない、こうなるかもしれないっていうのを全てこう出しておくっていうところを考えておけるっていうのは、やっぱりもうそれだけのやっぱりもう知識だったり経験だったりとかっていうところがないとやっぱりできません。でもやっぱりそれだけのことをやればできるんだっていうことが分かってしまったんです。もちろんそれでも大門未知子においては想定外の出来事が起こるってことだってもちろんあるかもしれません。私たちの場合は当然まだまだそこの大門未知子までなってないので、もう当然もう想像もしなかったことが起こってしまったみたいなことがあり得る可能性があります。だからもちろんそのね、人間の命に関わっているようなことではできないかもしれません。でも大抵私たちが挑戦するようなことっていうのには、そんな命がかかるようなことなかなかないと思います。こう自分のこう恥だったりとか、こうちょっとこう痛い思いをしたりとか、ちょっとお金を無駄に使ってしまうとかっていうレベルであれば、様々な挑戦をして成功しうる可能性を高いところまでしっかりと事前準備をしと
といてトライをする、これ絶対できるようになります、皆さんも私も大門未知子になれます、ということでこの3つのポイントっていうものを理解して、ぜひ皆さんも大門未知子のように失敗せずに成功をつかんでください。これからも皆さんの言語化のお手伝いたくさんしていきたいと思います。ぜひ公式 LINE の方に登録していただいたり、あるいはチャンネル登録の方お願いいたします。